こんばんは、BR チャンネルファッションカレッジ講師の星葉芳正です。こんばんは、MC の森千春です。ということで今日はですね、森千春さん初の MC 就任会ということで、服飾業界でも僕も長いんですけど BR との関わりも相当長いということで、アマンの藤井さんにですねご登場いただいて、メンズファッションの奥深さみたいなことをいきなりド頭から洗礼を受けていただこうということで、はい、藤井さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。僕もモリチって呼んでいいですか？あ、もちろんです。大丈夫ですか？はい、モリチ、モリチよろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、実は今回お祝いに駆けつけてくださいまして、ありがとうございます、はい、藤井さんが BR ショップのプロデューサーであり社長の大和さんっていう人がいるんですけど、もう仲良しで長いんですよね。もう本当にこの BR チャンネルができる前から、はい、お取引先様としてお付き合いいただいて、はい、もう15年ぐらい御社と取引させてくれってお声いただいて、はい、いきなりフィナモレとか、はい、500枚とか発注しだいぶイカれとりますね。そうなんですよ。 e コマースでそういう、まあ、イタリアのちょっと高額な服を売るっていうのがあんまりまだメジャーじゃない時に相当やっぱこう販売されてたっていうのを知って、あ、これからこういう時代になるのかなって思った感じで最初お付き合いしましたね。こういうイタリアファッションのちょっとやや大人な服を e コマースで売るっていうことが売れるんだってちょっとびっくりしましたね。僕も全く同じ印象でしたね。僕今の BR やる前にレオンの頃にタイアップが入るって言われて、うん、何ですかって聞いたら BR って言われて、で大和さんから話聞いて、いや実はうちはこれあのオンラインで全部売ってるんですよとかって言って、みたいな、まあ、もちろんショップもあるしってことで、ショップもお邪魔してオリエンとかもやって、オンラインでそんな売れるんですかみたいな、そんな感じでしたよね最初。いやもう本当、あのでそうこうしてるうちに今度 YouTube やろうと思うんだけどって話がいただいて、うんうん、はい、YouTube なんかね誰見んのとか思ってたんですけど、うんうん、もう今やね20万以上の登録者数でね。最初何だったんでしたっけ？最初何だったんだろうな、ベルイッチとか、はい、ベルッチとかだったと思います。でしたっけ？でその時に僕もやり方がよく分かってないから、ただベルッチ紹介してどこで買えますかって押場さんに言われて、いやこれ売ってないんですよって言ったら、ええー、なんてなって、あ、そう、売ってないもの紹介してもいい意味がないっていうのが、まあ、結構後から気づいて、うん、そこからはだからもう藤井さんはもう何度となく来ていただいて、はい、アマンで扱ってる商品をたくさん、もう何度相当ですよ ね、 そうですね、何十回ですよね、はい、ご紹介いただいて、はい、来ているのにもかかわらず今日は売ってないものを紹介する、はい、また元に戻ってんじゃんみたいなツッコミどころ満載の回ですけど、なるほど、これ何持ってきたんですか？藤井さんの完全マイセルフで、はい、好きなものを厳選して、うん、まあ、ちょっと持ってきたって感じなんですけど、藤井さんこのファッション好きになって何年ぐらいなんですか？30年ぐらいですかね。30年ぐらい、はい、まあ、手放してない手放してないものないものってことですよね、はい、あとはやっぱ好きで集めてるものとか、これも森さんも絶対知ってるはずなんですよ。これコンバースの、コンバースのオールスター、うん、はい、もう有名なスニーカーじゃないですか。一番最初のバスケットボールシューズですね、うん、こっちの方は何ですか？もう一つの方はこれね、いいんですよ、スウェードなんですよ。あー懐かしい、これ、うん、そんな珍しいですね、はい、これ見ないですね、はい、最近だと。しかも一回も履いてないですもんね、一、うん、回も履いてないですこれは、はい、だってタグも取ってないですか？タグついてる、まあまあ、本当だ、はい、履いてますよね、でもね今ね、はい、僕今履いてるのは、ね、コンバースのチャックテーラーっていう70年代のやつの復刻品を履いてるんです。でもこれは90年代のコンバースのオールスター、今のオールスターと何が違うのってなんて書いてるか分かります？メイドイン USA。 そうなんです。90年代ってオールスターってアメリカ製しかなかったんです。今はどうなんですか？今は日本とか あとベトナムとか各国でいろいろ作られてる、はい、国で。じゃあもう今買おうと思ったら買えない？買えないわけじゃないけど、だいたい古着屋に行って買うと高いです、うん、あのプレネ、プレネがプレネ的な感じですね、はい、こういうのって4800円とか5800円とか、ね、そうですね、もうどこにでも売ってたんですよ。その時に、あ、これ買っとこうと、見つけては買って見つけては買ってなんだかんだ言って15足ぐらい集まっちゃって、まだ15足ぐらい持ってて、15足ぐらい持ってて、これの本当の70年代のものがあったらもうとんでもない値段になると思います。はい、ナイキのスニーカーとかでもジョーダンの本当にジョーダン選手が履いたやつとかって多分奥ですよね、スニーカーで、うん、スニーカーで奥じゃないですか、うんうん、BR チャンネルの中で紹介しているものも比較的イタリア製品が多いんですけど、うん、でもメンズファッションの中には必ずアメリカものっていうのを通ってきてる人たち、うん、必ずいるんですよ、うん、それの最たるものです、これは。あ、コンバースは、うんうん、でそんな流れでいくと、はい、後ろにあるものもそういうのが、はい、これ
僕はあのミリタリーウェアがすごい好きで、今日もお召しの、これもミリタリージャケットです。ヨーロッパのミリタリーとかも注目されてるんですけど、僕はやっぱアメリカのミリタリーものがすごい好きで。何が違うんですか？アメリカの方がちょっと雑なんですよね。でもそのなんか雑な感じがなんか僕は結構好きで、 M65 ってこうもうあの名前ぐらい聞いたことあります？M65 ジャケットってちょっとまだないです。メンズファッションのメンズデザイナーたちがこぞって同じようなものを作ってます。それの原型ですね、が M65 がこれですか？この2つがそうです。 M65 とか M40 いくつとかと、あの M っていうのはモデルっていう意味なんですよ、うん、あモデル45ってなると1945年のモデルですよと、うん、分かりやすいですね。体系化されてるんですよね全部、うん、ミリタリーウェアって、うん、藤井さんが着てらっしゃるやつとか、この後に出てきたのがだからこのこれですね、はい、という順番です、はい、進化してこうなってったっていう、例えばちょっと藤井さん立ってもらっていいですか、はい、同じような、うん、はい、この襟あたりが違う、違う、これフードが収納されてるんです。だその辺が進化なんです、うん、全然圧倒的に違うのはこれですよね、ボタン、うん、ボタン、ボタンの方が初期なんですよ、うん、ボタンとジップがついてるんです。このポチっていうタイプの、うん、これスナップボタンと、うん、ことここがファスナーになってて、最初は洋服にボタンしかなかったんです、うんうん、これファスナーなかったんですね、うん、だから進化としてはこれが1940、これは M43 なんで43年出たもん、だからこれが1965年なので、うん、20年ぐらいの間にこういうパーツも進化してるってことなんです、ね、うんうん、なるほど。あれこれは何でしたっけ？これがあの M65 も1965年から1985年ぐらいまで作られてたんですけど、何回かマイナーチェンジしてるんですよ。どっちがどっちですか？こっちがファーストモデルです。こっちがファースト、これ2年間しか作られてないんです。あ、じゃあレアモデルなんですね。レアですね。その差はここのエポレットだけなんです。でこれがセカンドモデル、ここの、あ、うん、よくあのトレンチコートについてるような、そうですそうです、うん、例えば拳銃をこうやってぶら下げてここに止めて、うん、こうずり落ちないように、この感じのベルトをかけて、ベルトをつけてたりとか、はい、水筒をぶら下げて、うん、ここは落ちないようにするとか、うん、頑丈に、うん、屈強に作られているのがこのミリタリー。へー、これいくらぐらいですか今？でも M65 はまだ弾あると思うんで、でも高くなってますよね。まあ高くなってます。どうでしょう今こう 4,5 万ぐらいすんのかな、これ。ちょっと持ってみます、深いですね、持ってみたいです、うん、このぐらいの重さです。あ、結構がっしりしてますね。でもこれでもコットン100のこの時代からするとポリエステルが入ったんで生地が軽くなって丈夫になって、これで軽くなってるんですか？生地も進化してる。ちょっと羽織ってみてもいいですか？どうぞ。うわー、ちょっと失礼します。あとね、これにライナーもつけられるんです。そうすると本当寒いときも。ライナーというのは内側にね。そう、内側に。わー、すごい重厚感ありますね、うん、なんかいい感じですね。いい感じ。そうですか？初めて来ました。あの全てに意味があるデザインになってるんですよね、うん、あー、このフードが入ってるとかね、うん、開けていいですか？あ、もちろんもちろん。考えてみたら開けたことなかったかも。いや、開けみんな戦争の時にそれも雨が降ってくるとかなんとかって言った時にこういうのかぶれるようにこういうのがちゃんと収納されてるんです、うん、ここにもちゃんと紐がついてて、これは何ですか？ぎゅーっとぎゅーっとこう縛って雨に当たらないようにとか寒さから守るとか。男性のファッションってあんまりこう選択肢がないんで絶対ミリタリーに戻ってくるんですよ。メンズファッションをここまで進化させてきた、うん、要因っていうのは3つしかなくて、うん、1つはミリタリー、ミリタリー、あともう1つはスポーツ、うん、より早く、うん、より高く、そういう意味で言ってもスポーツウェアっていうのはファッションにすごく一石を投じてきた。あとはもう1つはワーク、例えばジーンズの進化っていうのもそういうことに、あれはワークに入るんです。だからワーク、ミリタリー、スポーツっていうのはすごく大きな3つの要素というか、うん、なるほど。じゃあ続いていってみますか。はい、次はねちょっとこう趣向が変わってライダースとか革ジャンが個人的にすごい好きで、うん、こちらねファッションブランドのライダースジャケット、うん、茶色の方はこれマルタンマルジェラって森さん知ってます？あ、聞いたことあります。今メゾンマルジェラってブランドあるじゃないですか、はいはい、昔はメゾンマルタンマルジェラっていうブランドだったんです。マルタンマルジェラさんっていう方がいて、その方がデザイナーやってるブランドだったんです。これマルタンマルジェラさんがメンズ初めて出した直後のライダースジャケット、未だにこのデザインもあの進化しながら続いてるんですよ。ありますよね、はい、定番中の定番ですね、はい、代表的なのがこのジップでハの字ライダースとかハチの字ライダースとかっていう愛称がついてますね。当時これいくらぐらいだったんですか？多分15万ぐらいでした、ね、今多分40万とか50万するんじゃないですか。ですよね。すごい高い、はい、でこれはもう本当に好きで未だに着てます。へー、はい、そんなに長持ちするんですね、はい、ちょっと着ていただいてもいいですか、せっかくなんで、はい、
今のやつはちょっとモダナイズされてて、うん、あの細くなって着丈長くなってるんですよ、うん、これは本当昔のままなんで着丈も短いんですよ、うんうん、サイジングもなんか今じゃ考えられない、これで44ですよサイズ、色もなんか風合いが出てて、そうまたあの茶色っていう色が僕気に入ってて、あの黒のマルジェラのライダースっていうのはすごい見るんですけど、うん、茶色ってあんまり人と被らないんですよ、見ないですね、はい、色合いと、ね、はい、こういう傷がバンバン入ってくる、そうなんです、僕ね何にも気にしないでガシガシ着てるんですね、ガシガシ着てますね、はい、え実際何年くらい着てるってことですか、22、23年着てますね、あすごい、なんか夢ありますね、でずっとこれからも着続ける、あこれからも着ます、はい、続いてじゃあ、はいはい、これ多分星葉さん知ってるんじゃないか、もうもちろんもちろん知ってる、だって藤井さんに教えてもらって買えるんじゃないかなって言われて、僕同じの買いに行きましたよ、僕グッチなんですよ、グッチのライダース、もうトム・フォードがもう退任もうするであろうなんて噂が出てたぐらいの時にミラノのグッチのお店でセールになってたんです、でこれ買って星葉さんに会って同じホテルたまたま泊まってて、はい、藤井さんいいっすねそれどこのライダースですかって、いやこれグッチでセールで今買ってきたんですよつって、え本当ですかつって藤葉さんも買いに行かれたっていう、めちゃくちゃかっこいいの着てんなと思って、うん、藤井さんに聞いたら買えるかもしれないとかって言うから、多分普通に買ったら50万とかでしたよね、これえもう当時でこれ50万ぐらいでした、はい、それがセールでね、もうこれは完全に星葉さんとの思い出もありますね、ありますね完全にあります、あのあと僕はそのトム・フォードっていうデザイナーもすごい好きで、はい、トム・フォードがやってた頃のグッチってやっぱすごい僕は好きだったんですね、僕も好きでしたね、かっこよかったですよね、メンズファッションの中の金字塔じゃないですかね、うんうんうん、グッチが昔すごくバーって売れてた時代があったんですけど、うん、そこから一回ダメになるんですよ、うんうん、でそれを立て直したのがアメリカのデザイナーのトム・フォードなんですね、うん、トム・フォードがクリエイティブディレクターやった瞬間からブワーっていって、うん、10年ぐらい、これね年代がほぼほぼ一緒で2000年1年とか2年ぐらいなんですけど、こっちはなんか武骨でなんか革とかもう全然革質良くないんですよ、パキパキで、いやでもまあでもいい革ですよね、うん、でこっちはしなやかなんですよ、なんかこうラグジュアリーブランドってこうあるべきだなっていう、本当にいいナッパレザー使って本当にね、あのジップ もう手抜くことなく、一つのディテールも手抜くことなく、もうラグジュアリーブランドが本気でレザー作るとこうなるんだっていう、うわーむちゃくちゃいいっすね、かっこいい、うん、濃いね、体に吸い付くフィット感がすごいんですよ、ギュウギュウ音が何度もいいですね、うん、これもやっぱこう未だに着てる、うん、ものですね、そうさっき触らせていただいて、うん、こんな違うんだと思ったんですよ、うん、素材で全然違っちゃうんだよね、面白いよね、エンメティって知ってます、はい、あ知ってますよ、あさすがエンメティみたいな、ああいう着やすくて薄くて柔らかくて柔らかいライダースジャケットも好きですけど、ゴリゴリの硬いこれぞ革みたいなのもやっぱり両方好きで、うん、革の風合いで表情も違うんですね、はい、ということでいろいろ着ていただいたんですけど、メンズファッションにはね長い長い歴史がいっぱいあるんですよ、うん、で BR チャンネルで紹介しているものって、まあ、着ればすぐにかっこよくなるものがいっぱいあるんですけど、でもいきなりそうなったわけではなくて、原型みたいなこととかかっこいいものがあって、それをどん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 そぎ落としてそぎ落としてシンプルになっていって、うん、今 BR チャンネルで紹介しているものがあるということなんですよ、だからそこにはすごく歴史があるという、はい、歴史ごと今持ってきてくださったみたいなものじゃないですか、そうですね、でさらにもっと言うならば、いつも登場していただけるゲストの人たちは割と本当に詳しい人たちいっぱいいるので、うん、そういう人たちが作り上げているのがこの番組ということをご理解いただけると、うん、みんなマニアックな人が多いんで、うん、みんな変態って呼んでいいと思います、はい、まあ、その変態の一人だと思います、はい、これを踏まえた上で、はい、ファッションが好きっていうことが、うん、なんか素敵だなと思いましたね、うん、この20年30年を知った上で、うん、今何を選んでるかっていうのが、うん、この BR チャンネル見れば分かるっていうことですもんね、なんかもうこれじゃなきゃダメだって言い聞き方は全然僕は好きじゃなくて、例えばヴィンテージマニアの方が復刻版とかちょっと認めない方もいらっしゃるんですけど、でもよく作られてたからそれはそれで僕はありだと思う、そうですよね、はい、だってコンバースだって古いタイプのコンバースとね復刻と両方履かれてますから、やっぱ僕らはイタリアのこの
ファッションパートナーを通じて知識をより現代的に生かして商品開発するかとかブランド開発するかとかやってるんで、歴史としてね、まあ、先ほど星葉さんがおっしゃったような、まあ、ミリタリーワークスポーツっていうのはやっぱメンズファッションを買った上でそのもう全て参考になるものなので代表の一部を持ってきたっていう形ですかね。今多分ポカーンみたいなのがいっぱいあると思うんですけどだんだん楽しくなってくると思います、はいはい、これから先頑張っていこうって思える回になりましたよかったです、はい、ということで藤井さん今日いろいろ持ってきていただいてありがとうございました。ありがとうございました。またぜひご登場ください。はい、はい、ぜひよろしくお願いします。なんか宣伝しなくていいんですか？なんかあります？アマオンラインストアと、はい、BR モール内のアスティレハウスで、僕のおすすめブランドをいっぱい扱ってますのでぜひ見てください。じゃあ最後森地宣伝を。 SNS、YouTube やっておりますのでぜひそちらもご覧ください。星葉さんは、はい、この BR チャンネル以外にもですねミニマルワードローブチャンネル、そして僕が編集長をやっているフォルツァスタイル、そちらもたくさんいろんなコンテンツを出してますんでそちらもご覧になってください。ということで今回はこの辺でありがとうございました。ありがとうございました。次回はこちらです。お祝いにこの方が伊勢丹の稲葉さんです。よろしくお願いします。おめでとうございます。ありがとうございます今日は伊勢丹の中でも注目のアイテムがあるということなんでロータは特にそのアイロンワークっていうところに力を入れて、センタークリースだけじゃないんですね、アイロンっていうのが、イギリス軍のミリタリーパンツを由来とした伊勢丹メンズのオリジナルのスーツ、本当に世界的なブランドと並んでも何の遜色もないです。なんか誇らしいですね。誇らしいんです。チャンネル登録はこちら、こちらです。おすすめ動画はこちらです。こちらもご覧ください。